ようこそお客様、車の話坂戸店のコーナーがやってまいりました。今日どうしたんですか？ええ、もう見てわかる通りこちらディフェンダーアーバンナイトですよ。限定車でございます。初めてです。このような車がラインナップされているのを僕見るの初めてです。少々緊張しております。もうキャラ変わってません？ええ、やっぱ今日はね、やっぱイギリスに2年間住んでいたということで、やっぱこうやってコンシェルジュのような格好で今日はお客様のご案内をさせていただければ。コンシェルジュの格好じゃないですよね。そうですね、ちょっと今日暑いので、はい、基本的にイギリス人は下は短パンっていうのが基本スタンスですから、はい、というわけで、はい、10月にも入り非常に暑いわけなんですけれども、今回はですね、このアヘッドさんに入庫したこのディフェンダーの限定車アーバンナイトをご紹介したいと思います。この限定車は、はい、ワンテンと呼ばれるものがまあベースになっているということで、はい、しかもこの3リッターディーゼルマイルドハイブリッド、はい、すごいですよね。これディーゼルのハイブリッド車両って正直初めてなんで。そうですね、はい、最近はちょっとずつね増えてきてる印象ありますけども、はいはい、だから結構ディーゼルエンジンって下のトルクがあるじゃないですか。でそれに加えてハイブリッドで、さらにハイブリッドも基本下から来る特性なので、いやものすごいトルクで乗りやすいんじゃないかなって個人的に思ってるんですけど、はい、というわけでこちらの、はい、アーバンナイトですね、ディフェンダー110、はい、ご説明させていただきます。なんとですね、全長は4945mm、ほぼ5メーターです。すごいですね、はい、そして幅も1995mm、 2メーターです。すごいです。そして高さも 1970m ということで、はい、大きいですね。でもパッと見なんか大きさをあんまり感じないですよね。なんか数字よりもちょっとちっちゃく見えますね。なんかデザインがすごいやっぱりこうスタイリッシュでこう滑らかで、うん、なんかものすごいなんか上品な感じのデザインで、はい、やっぱり全然その大きさをなんかそのスペック以上に感じないですよね、はい、というわけで直六ディーゼルの、はい、モーターがついてマイルドハイブリッド仕様ということで、はい、なんと重量は 2420kg。 お、はい、でもそのぐらいですよね、車格からすると。そうなんです、大体、はい、車格からすると、むしろちょっと軽いんじゃないかと思うぐらいですよね。ハイブリッドですね。そうですね、ハイブリッドついてますからね、はい、そして、なんとですね、この車僕今衝撃だったんですけど、タンク容量89リットル。じゃあどこまで行けるんですか今回の、試走は。神戸まで行って戻ってくるとかできますか？いや、近所だけにしてくれというふうに言われています。はい、はい、今回の新車ですからね、皆さん。お、そうだ、はい、新車です。まだだって来て、だって見てくださいよ、内装まだなんかついてますからね。まだ新車の匂いもしますし、はい、残ってると思います、はい、ではまずちょっとね、外装から見ていきたいと思います、はい、よろしくお願いします、はい、まずどうですか、この面構えといいますか。面構え、はい、驚いたのが、多分ターボだと思うんですけど、ラジエーターの他にちゃんとね、空気、エアが入ってこうインタークーラーを冷やすような装置もしっかりついているので、なんかすごいパッと見レーシーな感じも受けるなっていうところではあるんですけども、なんかその作り込み方がすごいしっかりしてるなっていう印象ですね、はい、あと僕はやっぱりこう気になるのがこのボンネットの、これなんか代々レンジローバーがこう、はい、あれですよね、歴史のあるオマージュじゃないですけども。そうですね、なんか伝統な、はい、伝統の仕様で、はい、本来は鉄なんですよね、確か。ここはただこれは、でも今回はプラスチックみたいですね。そうですよね、はい、いやこういうのもなんかおしゃれですよね、ワンポイントのおしゃれ感がありますけども、はい、まあ、そしてね、フロントから行って次サイドビューに行きたいと思うんですけれども、じゃあそっち、ひろきさん見てくださいよ、このホイールの大きさすいません、見てくださいこれ、なんて書いてありますかこれ。2725452R22 なんで、22インチですよね、はい、いや俺見たことないですよ、スーパーカーと一緒ですよね、22インチって、はい、いや22インチ何ですかっていう感じじゃないですか。フェラーリとかと本当一緒ですよ、フェラーリ、ランボルギーニ、はい、ポルシェ、はい、もうここら辺の高級車と本当に同じようなサイズ感 でなおかつこの、いや勝手に個人的にすごい驚いたのはこのモノブロックですよ、これ。そうですね、シックスポットのこんな大きいキャリパースーパーカー以外見ないですからね。見ないですね。すごいですよね、はい、いやすごいですよ、スーパーカーと一緒ですからね、作り込みが完全に。そしてこう細かいところを見ていくとこうカメラがたくさんあって、ああアラウンドビューモニター、はい、やっぱり今時のこう車かな、はいはい、っていう感じもありますよね。だからしっかりと安全なセキュリティも
していて、まあ、乗りやすく安全にっていうのも、うん、あのしっかりあるのが特徴かもしれないですね。はい、まあ、あとはあれじゃないですか、まあ、デザインが、デザイン、はい、デザインがやっぱいいですよ。だってこんな滑らかなこうフェンダーのアーチってなかなか出せないですからね。普通の一般のなんて言うんでしょうね、メーカーさんとかだとあまり出せないです。金かかってるなって分かりますよね。すごいお金かかってます、はい、今時なこうデザインの感じもなんかこうおしゃれでポップな感じも残しつつっていうのも感じられるのも特徴ですよね。立体感のあるテールランプ、はいはい、すごいおしゃれじゃない、なんか近未来感のあるデザインですよね、はい、ちょっと角張ってるところもありつつこう滑らかにこう曲線美を描くところもあるので、はい、個人的にはすごいいいと思います。こう後ろのカクカク具合もありつつ前から見るとすごい流線的で綺麗なフォルムであったりするんで、はい、なんか最近の近未来的な車も演出しつつしっかりその受け継がれている伝統は残してるっていう車ですよね、はい、さあほっ、おお大きいですね。大きいですよね。直六ターボですよね確か。はい、直六のディーゼルターボですね、3リッター。いやでもなんか思ってたよりもしっかりコンパクトにエンジンも入ってますし、思ったより搭載位置も後ろの方ですよね、はい、だからなんかこれパッと見た感じ本当にスポーツカーみたいになるべく重心に寄せてるんだろうなっていう感じは受けますね、はい、いやでも素晴らしいですね。山中様こちらアーバンナイトでございます。いやすごいな、まずすごくないですかこの見た目がそうですね、あのすごいな以外の言葉が見当たらないっていうのはすごいありますけど、はい、でもあれですね、すごいしっかりシートとかもステッチがすごい綺麗に、はい、あの作られているのでなかなかすごいんじゃないでしょうか。こう結構凝ってますよねこのステッチの入り方とか、うん、体のそのラインに合わせたように作られているのでものすごくよく考えられている車なんじゃないかなというふうに思います、はい、おっ、うわ緊張しますね、すごく緊張しますけど、あでもなんかすごい乗りやすいです。やっぱり乗りやすいですか。目線の位置もちょうどあの全体的に見えるのでボディの大きさにこうあんまりそんな影響を受けないかなっていう、うん、結構右前もしっかり見えてタイヤの位置とかも分かりやすいので、はい、ものすごくいいですね。まあ、あとインテリアがおしゃれですね。最近の車って結構ここの間を抜いたりするのが多いんですよ、はい、ここに荷物が置けたりとかちょっとしたものを置けたりできるんですけど、あとあこれいいですね、ワイヤレスチャージ、はい、ちょうど今自分のスマートフォンがこう 5% しかないんですけど、まあ、こう運転してるでこう置いとくと充電ができるという最先端の機能になっています。でもひろきさん、ひろきさん置くだけ充電じゃないんですよ。もちろんあの USB の Type-C のポートもありますし、はいはい、それだけじゃないんです。勉強してきましたね、はい、そこ開けてみてください。おあなんか雪のマークがあるんですけど、はい、冷蔵庫もしかしてすごいですね、はい、えじゃあもう冷えます。ここで普通に夏場とか冷えた飲み物がいくら長時間の運転でも常に飲めると、はい、飲めます。いやすごいですね、なんか初めて見ました。冷蔵庫付きの、冷蔵庫付きの車ってでもロールスロイスとかそれ以外見たことないですね。そうですね、なんかそういうベンツとかそういう車しか見たことないですけど、はいはいはい、わあすごいですね、はい、至れり尽くせりと。いやー何でももうこれ家でいいんじゃないですか。もう家ですね。家ですよね、はい、あとまたこのディスプレイもねいいですね。おしゃれですね。すごいなんかこうシンプルでものすごい見やすいような位置にあるので、はい、電源入れなくていいですか。電源入れていいんですか。はい、でも鍵が見当たらないんですけど、はい、どこにいるんですか。ということなんですけれども、山中様お持ちいたしました。見てください、開けてみてください。見てください、これ高級感めちゃくちゃありませんか。これ初めて見ました、はい、高級感増し増しですね。じゃあちょっと中から出してみようかなと思います。緊張で全然スライドができないんですけども緊張しすぎじゃないですか。緊張で全然スライドできないんですけども、はい、これどうやって出すんでしょう。あ出てきました。うわ見てください、このさらに開けるぜみたいな。うわあいいですね、そのシンプルで。大丈夫ですかこれ、指輪とか入ってないですかね。なんか山中さんから僕への指輪みたいな。あっおしゃれですよね。おしゃれですね。車買ってこういうのあったらすごい嬉しいですよね、はい、いやーちょっと粋な演出ですけども、いよいよ鍵の方が見えてまいりました。どうですかこれ、普
通のスマートキーにキーホルダーがついてるんですか。そうですね。なんかちょっと恐れ多くも、じゃあちょっと取らせていただこうかなと思います。あー、キーホルダーですね。ランドローバーのキーホルダーと、ほっ、ちょっと緊張して取れないですけどね、鍵が。よいしょ。おー、すごい、すごいですよ。うおー、鍵もすごく、まあ重厚に入ってますね。はい、へえ。鍵も来ましたので。素晴らしい。ごめんなさい、液晶の話でしたね、もともとはね。そうですよ、液晶の話聞いてたんですよ。はい、でこれでまずエンジンがかけられるってことですよね。はい、じゃあそうしましたら、ちょっと一回エンジンをかけてみようかなと思います。大丈夫ですか。あら、上品ですね。聞きました今の。なんかめちゃくちゃ静かじゃないですか。超静かですよ、はい、ディーゼルエンジンとは思えないぐらい静かですよ。はい、すごいですね。あ、しかもなんかまたディスプレイも綺麗ですね。液晶パネルすごくないですか。なんかディーゼル車とは思えないぐらい本当に静かですよね。いや、もうエンジンのかかる音も静かすぎて、はい、なんて上品なんだろうなっていう。やっぱアーバンナイトってわかります？アーバンって都会とかそういう意味合いがあるんですけど、ナイトは騎士で、いや都会の騎士、アーバンナイトって合ってると思うんですけど、はい、ナイトは多分夜じゃなくて、アーバンナイトってその都会の騎士みたいな、騎士道みたいな、そういった意味合いがあると思うんで、いやもうその名前に素晴らしくマッチした車じゃないかなというふうに思います。いや綺麗ですね、素晴らしいです。そしてこれ見てみると、はい、メーターのところも真ん中は液晶パネルになってるんですね。本当だ。おお、そうですね、はい、いやなんかここら辺はすごい最近のデザインっていう形が、そうですね、しますけど、はい、すごい。でもアナログとデジタルがこう一体になって見やすい。そうですね、なかなか特徴的な、はい、ーーね、デザインじゃないですか。うわー、かっこいいですね。すごいですね、なんかね、すごいおしゃれで、こういったところにもまあ荷物が置けたりとかですね、はい、いろいろするので、まあ、荷物の置くスペースもしっかりと確保してありながら、まあ、なおかつそこで冷蔵庫と、まあ、ワイヤレスチャージもあるので、はい、ものすごいですね。あとこれリアはあれなんですね。そうですね、デジタルインナーミラーですね。デジタルインナーミラーの、この辺も最近の車ですね、すごいな、うん。もちろんひろきさん、はい、バックギア入れていただくと。バックギア、はい、いいんですか。バックギア入れて、はい、今時の。おお、全部バックカメラもそうですし、アラウンドで全部見れるんですね。はい、アラウンドでも見ることができます。これ 3D というの気になりますね。 3D なんですか。おお、すごいですね。こんなのも見れるんですね。全部わかるんですね。なるほどなるほど。うわー、すごい。これは実際にあれですね、走ってる時にもなんかすごい便利な機能だと思いますので、はい、はい、少し気になったんで、はい、ナビちょっといじってもいいですか。いろいろ、ちょっと待って、水中走行検知って最大 0.9m って書いてあります。そうですよね、90センチ水が多くても、まあ、水没しないってことですよ、はい。まあ、僕の車はちょっとついこの間水没しちゃってあれだったんですけど、これだったらじゃあ水没しないってことですよね。だって90センチってこれぐらいありますよね。いや、そうですよ、はい、90センチ、僕の足90センチもないか。そうですね、ちょっと、はい、盛りました。持ってますが、失礼しました。まあまあ、あれですね、まあいろいろありますよね。なんかコンテーター、エアコン、車両寸法とか、ロートラクションローンチ、すごいな。 4×4i、 うわー、すごいですよ。このダイヤルで今、砂、泥、わだち、草地、砂利、雪を、やっぱいろいろ出てくるんですね。トラクション、低トラクション発動しますか。ちょっとまだいい絵ですけど、いや、すごいっすよ。いや、すごいですし、コンフォート、エコー、はい、はー、だからどこでも走れますよってことなんですね。砂、岩場、はい、ウェイド、多分これが水中走行のあれですよね、はい、わ、すごいですね。ちょっとなんか、あとこれなんですか、さっきからピカピカ光ってるんですけど、このどれですか。僕今エアサスですかね。あ、そう、この車エアサスが先ほどね、はい、ついてるって話しましたけど、はい、車高上がるらしいんですよ。ちょっと、え、そ
それも見てみたいですね。でも僕は外から見ますよ。ああ、わかりました。じゃあちょっと、はい、エアサスがどういう感じで動いてるのか見てみようかなと思いますんで。じゃあ行ってみましょう。どんな風に変わるんですかね。おお、のわ登ってきた。すごいですね。シートもありますし、なんかこれも多分シートヒーターついてるんですよ。シートヒーターついてるし、それも調整できたりとか、うん、あと何でしょうね、カメラとかって、おー、オフロードとオンロードでなんか確認できるカメラのモードも変わったりしますね。そうですね。だからこれでもう駐車の時も安心。オフロード走ってる時もこう前が意外と気になったりって多分するシチュエーションってあると思うんですけど、まあまあ、そうですね、確かに。もういろんな道を安全に走破するための機能ってことですよね。すごいな。エネルギー削減効果とか、水中走行検知とか、ホイール情報とか全部出てきますからね、うん、もうありとあらゆる情報がこの一つのドライビングモニターで確認できるっていうのは、はい、ものすごく便利ですね。そうですね、はい、あとはステアリングを見ていただくと、まあ、こっちは割と馴染みのものが多い気がしますね。でもなんかそのすごいこのなんていうスポークもそうですし、なんかデザインにすごいこだわりを感じますけども、はい、ちょっと一回失礼してさっと、わあ綺麗ですよ。綺麗ですね。どうですか。ここでもやっぱ全部いろいろリミッターもセットできますし、はい、クルーズ機能もありますから、はい、まあ、もちろん自動追従もありますし、はいはいはい、あとさらにステアリングヒーターもついてますから。あ、そうですね、はい、冬場に嬉しいですよね。高級車じゃないですか。うわあいいですね。よいしょ。重厚感すごくないですか。すごいですよ。なんか音が、はい、ああすごい。ちょっともうあれです、個人的にこの車はもう部屋と思ってるんで、あと靴を脱いでね乗るんですけど、ひろきさん僕は思ったんですけど、はい、あ、これエアコンじゃないですか。エアコンもしかして後ろでも完全独立ですか。そうですね。ちょっとこれエンジンかけてもらっていいですか。よいしょ。どうですか。お、エアコンが後ろは後ろでまた独立してますね。わ、すごいですね。すごいすごい。あと見てください、このスピーカー音質さっきめちゃくちゃ良くて、はい、音聞いたらもうすごいっすよ。なんか本当に音質はライブハウスみたいな、すごい綺麗な音質 でなおかつあれですかね、こうふと右斜め上を抜くとちょっと小窓が、天窓があるんですけど、これもまた昔からの伝統の、そうですね、まあ、あれ作りなので、はい、まあ、星が見えたりだとか、こういう作りはちょっとおしゃれでね、いいですよね。なかなかこういったところでおしゃれ感を演出しているのもこのアーバンナイトの特徴かなというふうに思うんですけど、この車なんですか。7人乗りってしてました。あ、知らない。え、嘘、マジで。7人乗りなんです、実は。え、マジですか。どうやって、え、この後ろにさらに椅子があるってことですか。そうなんです。え、ちょっとじゃあ教えてくださいよ。まあ、このような形で、3列目がおしゃれじゃないですか。登場します。お、あ、何それ、これめちゃくちゃおしゃれじゃないですか。すごいじゃないですか、はい、あらあら、はい、で、まあ、反対側もまあもちろん同じように、はい、またということで、ドリンクホルダーがあるのがまたおしゃれですよね。こうやってね、はい、後ろの人のことも考えてドリンクホルダーがこう置いてあるっていう、素晴らしい。すごいですね、こんな3列、しかも3列目のシートがこんな立派だっていうのも。いやーすごいっすよ。しかもこれ多分フルフラットになるんじゃないですか、全部倒すと。なんかパッと見た感じ、ね、ここに布団敷いて寝れるという、はい、車中泊ももう素晴らしい、 OK と。 OK、 どうですか、助手席の座り心地は。いや、でもめちゃくちゃいいですよ。いや、普段助手席乗らないし、なんか僕たちこんなパワーシートついてる車乗らないじゃないですか。ないっすね、はい、すごいですよね。いや、もう分からなかったですよ、どういう風にこの席を前後させるのかすら、はい、すごいっすよ。こんな感じですよ、目線カメラみたいな。そうです、目線カメラ、そんな感じです。こんな感じです、はい。いや、iPhone13、これあれなんです、でかいやつなんですけど、あ、ギリ入る iPhone13。 ちゃんと充電されます。どうすか、カバーつけるとちょっと入らなかったですけど、しょうがないですねすごい、ちゃんと充電してますよ。すごいな。
それでは行ってみたいと思います。はい、お願いします。おお、滑らか、滑らかですよ。いや、これどっちだと思います、ウィンカー。俺、外車なんで絶対。そうです、あの僕さっきやっちゃったんで気づいちゃったんです。 OK です。はい、じゃあでは行ってみたいと思います。はい。あ、意外と小回り効く、すごい、すごい小回り効きますよ。おお、あ、なんかすごい軽快。そうですね、車重を考えるととても軽快ですよね。前のデイカが下に見えるってすごくないですか。はい、信じられないですよね。すごい、デイカより目線が高い。いや、でもなんかすごい乗ってる感じ、コンパクトな感じはするんですけどね。でも大きいんですよね、これでもね。そうです、幅ほぼ2メートルですからね。いやー、すごい、エアサスで下げられるのかな。あ、下がった下がった、下がりました。静か、左折ですね。めっちゃ静かっすよ。いや、本当ですよね、めちゃくちゃ静かですよね。うわ、音がディーゼルっぽくない。なんかガソリン車っぽいですよね。そうそうそう、全然なんかディーゼル感のあのトロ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 っていう感じで一切ないですね。でも多分最近の車ってこう音の演出とかがあって、ディーゼルだとまあ本当のディーゼルの音って大体もっと低いんですよ、回転数。はい、トロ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 って上がるんですけど、多分これ演出で、多分このスピーカーじゃないのかなって勝手に思ってますけど、違ったら。あ、やっぱ引っ張りますね、結構。うん、ちなみに8速のオートマだそうで。あ、滑らか。はい、うわー、すげー、目線高え。なんかあれですね、これも勝手に温泉とかに行きたくなりますね、これ。いやー、だからこれ水没しないじゃないですか、はい、90センチぐらいまで。はい、すごいっすよね、90センチ浸水しても水没しないって。どういうことよって。まあね、最近ちょっといろいろありましたからね、まあ、なんとなくこうその数字気になりますよ ね、 まあでも地下駐車場だとはあんま関係ないですけどね。でも普通にこうね、平置きで地上階だったら90センチまで大丈夫ってだいぶ強いですね。はい、相当ですよ。ちょっとやそっとの浸水じゃ全く大丈夫って。やっぱりこう横に乗ってると結構なんていうんですかね、運転席で感じるものと違ったりすることって多いじゃないですか。例えばゴツゴツ感があったりとか。全然ないです。助手席に乗ってても今すごく乗り心地がいいんですよ。全然ないですよ。静かだし、はい、静かだし、これいいな、あれ欲しいんだけど。あとね、あのスピーカーもたくさんついてるじゃないですか。確かに、はい、なのでこれでね、いいっすよ、音楽を楽しむこともね、できますからね。これエコモードでやると普通なの？もしかしたらコンフォートであれば、ギアの今一応なんか砂利を走る想定になってたんで今変えたんですけど、もしかしたらこれだって引っ張らないんじゃないか。なるほど、モードの違いですね。いや、モードの違いで結構ミッションの制御とかも変わったりするので、はい、これは欲しくなるわ。買います？普通にいいもん。俺マンション売らないとだよ、自分の住んでる家を。家にしますか。これ家売ればなんとか買えるかなって感じですね。すごいな、家っすよ、家。もう重厚感もすごいですよね。なんかね、これ楽、すごく楽、走ってて全然ストレスないし。なんかデリカがすごいちっちゃく見えますね。そう、なんかデリカ綺麗だったかなと思うぐらいな。はい、これでも一応車高を下げたんですけどね。はい、車高を下げてこの目線なんでだいぶあれですけど、ね、うわ、すげえ努力。いや、車重を考えるとすごいですよね。いやいや、すごいすごい。だって2人乗ってて、しかも燃料満タンでって言ったら89リッターでしたっけ。はい、すごいっすね。だからあれですよ、ほぼほぼもう3トンに近い方まで行ってますからね。確かに、アクセル踏んでさ、すごくないこれ。早いんですけど、なんていうんですか、その加速の仕方まで上品じゃないですか。いや、そうです、音も静かだし、はい、いや全然静か。やっぱコンフォートにしたらミッションのあの
高いレンジまで引っ張らなくなりました。おとなしい感じですよね。あ、これ疲れないわ長距離移動。至れり尽くせりな車ですね。冷蔵庫あるし。冷蔵庫あるし。いやでも俺もし死ぬまでで1台しか乗れません、その1台をずっと乗り続けてくださいって言われたら俺これにします。今まで乗ってきた車の中でやっぱ一番楽、全然疲れない。大絶賛ですね。大絶賛。いやなんか衝撃的だった。でもこう今こうわざとこうちょっとね道路がこう、わだちじゃないですけどちょっとね荒れたところですけど、ロードノイズも全然入ってこないし、全然入ってこない、すごい。乗り心地もなんかそんな道悪いとこ走ってるのかなぐらいの足の動き方ですよね。確かにこれは乗りたくなりますね。じゃあヤマドゥがじゃあ仮にもう人生もう1台決めたらこれを最後まで乗ってくださいって言われたらどれ選びますか。どの車選びますか。今までヤマドゥ的に、ヤマドゥ的に今まで乗ってきた車で僕 SUV とかあんまり興味がなかったんですよ今まで、例えばハリアーとかもまあ普通に運転したことあるんですけど、これはちょっと別格ですね。まあもちろん見た目も好きだしっていうのもあるんですけど、まあ、いろいろな要素を含めて今これいいな、一生乗れるなって感じますよね。これいいですよね。いやめちゃくちゃいいですよ。超いい。もう良さを、良さを伝えていきたいですね。もうあれですか、アンバサダーとかになります。いやもうマジでそれでいい。確かねダカールラリーとか出てたんじゃなかったっけな、ランドローバーって。早い。だってこれ全然踏んでないですよね。多分踏んでない、まだ前回まで踏んでない。恐ろしいですよね。恐ろしいな、これ。すごいわ。さすがにねエンジンの排気量も大きくて重いんで、燃費は実は交渉値では 8.9 って書いてあったんですけど、いやでもディーゼルでこの車格でそれだったら正直めちゃくちゃいい、はい、めちゃくちゃいいと思うんですよ、しかも高速で多分ゆっくり巡航してたら、ね、12、3ぐらい走ってくれるんじゃないですか。すげえ安いと思う、まあ、それこそライバルって LX レクサスのものだと思うんですけど、乗り比べてみたくなりますよね。やべやべ、早い早い、すげえ早い。今楽しんでるじゃないですか。設定変えたらめちゃくちゃなんかこう蹴り出しがすごい速くなってしてた。いやいいっすね。これヤマドゥさん乗らなきゃダメだわ。あ、乗らないとダメですか。これ全然いい。いや違うんですよ、僕は乗りたいんですよ。ものすごくいい。僕は乗りたいんですよ。まだ僕が乗っていいと言われてないんですよ、まあ、借りてる車ですからね、はい、お借りしてるお車なので。お借りしてるお車なので、もうあれです。なんならもうドキンですから僕なんかね。そうですね、こっちはドキンじゃなかったみたいですけど。すごいっす。さあじゃあ一回降りましょうか。いやーすごい、すごすぎる。はい、というわけでひろきさん大絶賛じゃないですか。いやさっきも言ったんですけど、もう人生で車を1台だけ、もう死ぬまでもうこの車だけですって言われたら俺多分これ買いますわ。それぐらいいいです、本当に。全然疲れないし、かといってまあ 2トン以上あるじゃないですか、はい、でも全然重さはそんな感じないですよね。すごい軽快だし、アクセル踏めば鬼のように加速していくんで、はい、なんか全然これすげえいい車すぎてこれがいいなってなっちゃったんですけど、僕も横に乗ってて分かったんですけど、はい、まあ、高級車ってこんなにも乗り心地が良くて、はい、静かでなんて快適なものなんだと。いやめっちゃ快適でした。今まで乗ってきた車は一体何だったのかと思ってしまうぐらい、なんかこう別次元にある車ですよね。いや素晴らしい車でしたね、はい、というわけでお買い上げでよろしかったですか。ローンが通れば。はい、ローンやってますから、ね、あ、そうですか、ね、はい、じゃあ検討させていただきますが、はいはい、まあ、もちろん高級車もそうなんですけど、はい、まあ、なんか両サイドに、はい、遊び心ある
そうですね、デリカもあるし、作りましたからねこっちはね、はいはい、デモカーですから素晴らしい、はい、そしてジムニーシエロも最近かわいいですね、この車格の違いがね、この車格の違いはなかなかすごいですよね。大きさ的に言うとこれが一番やっぱり大きくて、はい、中でまあ小みたいな、で同じ SUV でもこれだけ幅広いラインナップを揃えてますんで、あのアヘッドモーターサービスさんに来ていただければどの車も見ることができますし、はい、まあ、担当の方に聞いていただければもしかしたら試乗もできるかもしれません。もともとアヘッドモーターサービスといえば、まあ、車のチューニングもお手の物ということ で、ね、はい、なんかあっちにちらっと見えますけど見せたくてしょうがなかったじゃないですか、なかなか外出てこないですからね。あ、そうですね、はい、身に覚えのある AE86 と、はい、ターボがついてる、そうですね、はい、86ですけども以前も試乗したこちらの2台ですけれども、いや、なんかこういうチューニングベースでもまあいろいろアヘッドモーターサービスさんいろいろやってますので、はい、まあそのいろいろな車種のラインナップから自分がどの車で乗りたいとかチューニングしたいとかあれば、あの担当の、あの営業の方でいろいろと相談も受けてますので、まあちょっと工場もちらっと見ながらどんな感じなのか見ていきます。そうですね、はい、はい、まあ、以前もねご紹介させていただきましたけれども、アライメントテスターも完備されていると。そうですよ、光学式アライメントテスターなんでね、はい、ものすごい正確なアライメントが取れるということ、はい、しかもあれらしいですよ、この車最近入ったらしいんですけど、ターボついてるらしいですよ。もうついてるんですか。ついてるらしいです。これいいじゃないですか、なんか綺麗だし、カーボンボンネットでめちゃくちゃ綺麗じゃないですか。この色もあれじゃないですか、こう86の前期だとこの色限定色ですよね。あ、そうですね、このオレンジ色のやつですよね、はい、エンジンの組み立て室とかいろいろこれからどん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 やっていくので、まあ、基本的にすべて初めから最後までのチューニングメニューを全部できるような形でやっております。はい、はいはい、ですので皆さんぜひ一度遊びに来てください、はい、というわけで今回はレンジローバーのディフェンダーアーバンナイト試乗をお届けしました。また次回お会いしましょう、はい、バイバイ。車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。